その作戦承知した。リジェネレイト。これは治癒術か。このままでは手も足も出ない。私がやるわ、アルフェ。分かった、任せたぞ。リジェネレイト、今タッチよ。落とすわよ、アルフェ。イチかバチかだ。どう、あれが弱点か。倒れろ。分かった、先にこいつらを片付けるか。やったな。うん、精霊力も散っていってる。もう問題ないよ。はあ、肝が冷えたぜ。光のことも解決したし、バイフォンに伝えてやるか。うん、大丈夫。ただ思い出しただけ。自分がどれだけ異質な存在かってこと。私はダナにもレナにもなれない化け物。そうにしか見えないもんね。そりゃ魔法を使えるのはちょっと変わってるかもだけどさ、そんなこと言ったら誰だって。俺は顔も記憶も痛みもなかった。名前に至っちゃ鉄仮面だ。おまけに大昔の生まれと来てる。俺の方がよほど化け物じみてるだろ。私も茨があるし、ティオハリムはスルドの地位を捨てた異質なレナよ。キサラは大真面目にダナとレナが一緒に暮らすことを考えてるし。俺なんて敵の下っ端やってたんだぜ。みんな、あれだ、そう、俺足が蒸れてすぐ臭くなるんだ。それは言わなくていいんじゃないか。あら、でもアルフェン、あなたも夜歯ぎしりがひどい時があるわよ。余計なお世話。本当か。そんなこと言ったらシオンだって。私が何。あ、おいおい、なんで暴露合戦になっちまってんだ。ローが変なこと言うからだろ。ありがとう、みんな心遣い嬉しいよ。でもうちにこもってちゃダメなんだって。私自身がそれと向き合わなくちゃってそう思うのだから。大丈夫。彼女にとって魔法使いであることは負い目であり続けるのか。ダナじゃリンウェル以外にはいないだろうからな。隠しておく方が楽ではあるんだろうけど、それじゃああいつが救われねえもんな。うん。